今日はきなことじゃれ合って遊ぶ、そんな動画。きなこの鳴き声がめちゃくちゃ可愛いのでお楽しみください。めっちゃ噛まれる飼い主。少しだけでしたが、いかがでしたか？声が小さくて聞こえづらかったらごめんなさいね。ここからはきなこの動きが可愛いので見ててね。ツンツンする飼い主を撃退、そして催促するきなこ。なんと可愛いことでしょうかね。この姿勢もいいね。可愛いね。ここで気づいてしまったきなこ。しっぽの存在に自分のしっぽなんだけどよくわかってないみたいで、一生懸命捕まえたり噛みついたり叩いたり、もう必死。こっちは笑うの我慢するのに必死。